それではですね、皆様非常にその簡潔に、それぞれの賞のご報告をいただきましたので、引き続きですね、コメンテーターのお二方の先生に、この本全体を読んでいただいて、厳しいご批判などをいただきたいと思います。で、それを受けまして、しばらく報告者の間でも考える時間が必要になるかなとも思いますので、少し休憩時間を取りまして、5分ほど休憩をとって、全体の討論という形にしていきたいなというふうに思います。それでは、あいうえお順なんですけれども、まずその石田篤先生、東京大学の、石田篤先生先生に、コメントをお願いしたいと思います。よろしいでしょうか、石田先生。はい。はい。それでは、コメントさせていただきます。ですね、今、5時6分なので、6時6分までということだと思いますが、私に課せられたミッションというのはですね、このグローバル関係学とは何かというこの第一巻全体について論ぜようと、グローバル関係学とは何かとは何かということで、何か思うところを述べようということだと思います。で、ちなみにですね、この1枚目のスライドですが、これは出来合いのテンプレートで、大変申し訳ありません。本当はですね、時間があれば自分でこの本の写真でも撮ろうかと思ったんですけれども、そんなことに時間を使えないほどこの本は難しくてですね、どういうふうにコメントしたものかというように、今、皆さんお話を聞かれてですね、それぞれその枠組みの話と、それから分析手法の話がございまして、かなり色合いが違うものですから、全体として、しかも短時間でまとめるというのは非常に難しいので、いくつかの、ポイントに絞って、本当に読後感に過ぎないかもしれませんけれども、お話をさせていただければというように思います。それで、ですね、まず最初に、危機の認識先と死生、すい者。ません。もしできましたら、お顔の方をお出しいただけるとありがたいかな。これで見えないものを見える化いたしました。危機の認識と視座の転換ということで、このグローバル関係学、これについては、冒頭の初めのところでですね、酒井さんの、定義によれば、グローバルな危機を把握分析するための関係学的な視座に立つ学問だということでありました。で、その場合のグローバルな危機として、例に挙がっていたのは、20世紀初頭のですね、911テロから、アラブの春、IS の台頭、シリア難民の欧州流入などといったようなものが、この危機として挙げられているということですね。で、この、グローバル関係学というのは、こういった危機を分析するための学問で、で、そのためにはその関係学的な視座に立つ必要があるということなんですが、これはですね、実はその、私は専門国際政治なんですけれども、国際関係論を専門とするものの、なんていうか、視座からすると、これは知ってるなというように思いました。というのは、その国際関係論誕生は、危機の20年が、その最初の、その転換期の危機から生まれた学問、というものでもありますし、その後ですね、キューバ危機であるとか、石油危機と、いったようなその危機を経る中で、その国際関係論、を中心とするですね、必ずしもその国際関係論の中に閉じるものではありませんが、政策決定論でありますとか、あるいはこの複合的な相互依存論というのは、これは国際政治経済学ということになるんですけれども、こういった学問が生まれてきたというようなことがありますので、危機の認識が新たな学知を生むということは、これまでもありましたし、今回もですね、こういった大きな危機の中で、
新しい学問が模索されたというように了解いたしました。それで、この関係学っていうのは一体どういったその既存の学問に対するオルタナティブになりうるのかということですが、これについては、この本を読む前にですね、一体どういった議論が展開されるんだろうかということについて、私自身もあれこれ、想像をしたりしていたわけなんですけれども、酒井先生の第一章の中で、埋め込まれた後に掘り起こされるっていう、そういうその、これは一節、そういう一節がありまして、48ページなんですけれども、ここのところは、基本的にはその時間軸上のこの時点を異にする、地点の現象というものを、関係づける、その主体的な認識というものを関係づけるということを議論されているわけなんですが、これもうちょっとこう一般化すると、一点の現象というものを、どのようにこうさまざまな、どのようにこう認識をするのかというのは非常にこう重要な問題でありまして、これは個々のですね、現象を互いに独立した事象の集合であるというように捉えるような学問とは相当色合いを異にしたものなのではないかというように思いました。で、この点についてはですね、この点についても実は、なんていうか、これまでもそういった試みというのが全く、国際関係論の分野においてもなかったというわけではなくて、例えば歴史の教訓などは、過去の事例の解釈がその後の政策形成をどのように左右したのかといったようなことについて、扱ったもので、これは70年代の研究で古典的なものですし、さらにさまざまなその後、歴史認識論などがですね、さまざまな形で展開してきているので、こういった先行研究ともですね、つながりうるものなのではないかって、つながるとすれば、どういった形でつながらないとすれば、どういった点が新しいのかといったようなことは議論しているのではないかというふうに思いました。それと、この危機の認識についてなんですけれども、これについて私は議論があるのではないかと思っていて、この一巻の中でその議論がなくて、やや意外に思ったのは、いわゆるそのカスケードに関する議論、例えばアラブの春などは、そういったその大政以降のカスケードといったような観点からさまざまな形でこう分析されているので、そういった議論があるのではないかなというように思っていたので、そこのところは私は意外でありました。というのは、ハンチントンのですね、第3の波ですね、The Third Wave から始まり、今さまざまな分野でその比較政治学、あるいは、社会学、国際政治学といったような分野でですね、例えば移行期正義の問題であるとか、国家形成であるとか、国家間の武力紛争、それから、体制移行等々ですね、の研究があるとので、こういったカスケード現象、あるいはこの波の現象というのはなぜ起こるのかといったような議論とどうつながるのかといったようなことも議論しうるのではないかなというように思いました。ちょっと、シェリングについては飛ばしまして、さらに、最後のところでこのオルタナティブの関係論への期待と、あと若干の留保って少しフォント小さくして小声で言わせていただきますが、それを最後に申し上げたいというように、思います。で、一つはですね、一つの現象に見えるものを複合的な現象として捉え直すというようなことが
なされているのかなと、ここのところは私は、その松永先生の論文と関わるところなんですが、必ずしも正確に理解できなかったところなんですが、通じ的な関係性の状況依存的な錯綜についてこう考えるということで、これは水流という、メタファーを使われて、議論されていたんですけれども、その一見一つの現象に見えるようなものを、符号的な現象であるというようにこう捉え直してか考えるという視座を示されていたのかなというように私は捉えまして、それは非常に面白いというふうに思いました。それから、主体中心的な議論というのは、その主体にとっての環境たる外生的要件と、主体の行動、これは主体の内生的な選択の問題で、義分と超然というものを主体を軸にこう架橋するというのが主体中心主義的な議論の因果推論だというふうに思うのですが、そこにこう関係論的な議論がこう絡んでくるとすると、例えばその主体間の状況認識というものはこう一致しないとかですね、あるいは時間軸を考え入れて、考えると、この外生的な要件と内生的な選択との関係というのはこう逆転するというようなことがあるのかもしれないということですね。例えば、今の X のアクションというのは X のアイデンティティに、依存するとしても、その X のアイデンティティ自体が実は過去における、Y のアクションから影響を受けたものなのかもしれないので、そういったような議論というのは、できるのかなといったようなことも考えました。で、最後に、すみません、もう時間ですので、あと1分かけずに終わりますが、ただ、制度の問題、制度化された政治の問題について、こういった関係論的な、視座でどこまで分析できるのかと、特にですね、国家レベルにおける価値配分というのは非常にこう法制度化されて、いるので、そういったものについてこう分析をするときに、やはりこう主体主義的な分析というにある程度依存せざるを得ないようなところっていうのはあるんじゃないかと、こんなようなことを思いました。すいません、時間過ぎてしまいました。失礼いたしました。ありがとうございます。本当に来週国際政治学会があるんですけれども、なんかそこでの、何か討論を、お願いしているような感じで、非常に、勉強になりました。勉強になって、ちゃんと、後から、お答えできるかどうかっていうのは、また、それはまた別の問題なんですけれども、はい、ありがとうございました。それでは、恐れ入りますが、次に、小川先生の方から、コメントをいただければと思います。よろしくお願いいたします。はい。よろしくお願いします。ボブ・ディランが好きとかですね、菅敦子が好きとか、スーザン・ソンタクが好きとか、文体に憧れるということがあると思うんですけども、酒井先生は、中東政治の世界レベルの研究者であられるだけではなくて、私はその文体に憧れておりまして、本日のブックローンチに参加させていただいたんですが、第1巻を拝読してですね、スケールが大きくてですね、大きすぎてですね、これはとても歯が立たないなと思ったのが正直なところです。ただやはり、文体が光っております。例えば、見えているのに見えていない、それは私たちが主語のない出来事はないと考えて、それを見ないことにしているからだとか、あるいは出来事は主語のない世界、さまざまな関係性が交錯する網状の世界の中から浮き上がってくるとかですね、ここには文体があり、私しびれます。例えば「源氏物語」ですと、古文だからですけれども、主語が書いていなくて、まさに関係で織りなされていく世界ですけども、これを、社会科学としてやると、これ大変野心的な試みで、興味津々であります。私は中東は全く門外漢ですけれども、パンデミックやテロリズムの問題、あるいは、ナゴルノカラバフ問題が今、焦尾のケースですけれども、例えば領域国家と民族分布が全然異なるですね。
まあ、こういうところでグローバル関係学が生きていく場面が、まあ、たくさんありそうだと期待しております。では、まず期待を込めた問いの1なんですけれども、これどれくらい一般的な理論を目指しておられるのかということで、地域の匂いがしない一般理論はあります。一般システム理論、カタストロフ理論、カオス理論、複雑系理論、オートポイエシス理論などなどあります。が、それなかなか実証的な研究者が使える武器になりにくかったというのが正直なところで、多分本プロジェクトの共同研究者の皆様は、そういういわゆる一般理論に満足されない、で、自分たちの一味違う学を立ち上げられたのではないかなと、うがった見方かもしれませんけれども、その辺、一般性とその地域臭さというか、地域の感覚をどういうふうに考えておられるのかなと思っております。ブルーノ・ラプトゥールのアクターネットワーク理論、私も嫌いじゃないんですけれども、ラプトゥールの取説っていう解説の本を読んだら、アクターネットワーク理論は何にも適用できないとわざわざ書いてあったので、ちょっと思いました。全体の問い2です。国家とか主体中心主義の批判、これは全面的に打ち出されております。先ほどの石田さんのコメントと重なるんですけど、じゃあ国家とか統治制度についてはとりあえず見ないでいくのかというところですね。だから今度国家ではなくて、主体は出来事の前ではなく後にできるということです。で、特に出来事としての紛争、暴力的紛争というものがあります。これはそれらに熟知されて切実に触れてこられたプロジェクトのメンバーの皆様だと思うんですけど、そういう関係や主体をガラッと変えてしまう可能性のある紛争、それは関係の中で、関係の一部として語られるんでしょうか、また何か特別な扱いがあるのでしょうか、をお伺いできればと思います。全体の問い3、これも石田さんのコメントと重なります。例えばその長期持続とか、まあ、事件史とか、局面といったものを分けて考えたアナール派、それから無名の人々やその新生に注目した社会史、ミクロストリア、そして先ほどもありました記憶の歴史学、あるいは最近、まあ、流行っていて批判もありますけれども、グローバルヒストリーの中では、疫病の歴史、環境の歴史、人口の歴史、資源の歴史、あるいは領域国家を超える山の民、ゾミアとかですね、まあ、そういったものが次々取り上げられています。こういう歴史学や、あるいは歴史そのものと、このグローバル関係学はどう関係するのかということがお伺いできればと思います。次からですが、ご案内に大激論と書いてあったんですが、それほどのことはとてもできないんですけれども、まあ、悪役というか、こいつ何も分かっていないな、素人役を仰せつかったと思って、各章に入っていきたいと思います。第1章は、埋め込まれたですね、記憶とか他者の眼差しとか、それがどのような形で掘り起こされるかということに注目されていて、このモデルっていうかメカニズムは、まあ、前のご著書である現代中東の宗派問題でも展開された大変魅力的な理論だと思っています。で、これはグローバル関係学全体を貫く、まあ、一種の汎用の理論であるのか、あるいは中東政治研究に、まあ、特化した分析枠組みであるのかがお伺いしたいです。まあ、どちらもあり得ると思います。また、この議論が大変素晴らしいのはですね、単なる前史とか背景史の話ではなくて、掘り起こされる場合と掘り起こされない場合がある。例えば、イラク内戦では、掘り起こしから屈辱の感情が生起するということが見られるんですが、アラブの春ではそうではない。この違いが大変興味深くて、じゃあその違いの現れ方がなぜ生じたのかまで論じられる、そういう解像度の深さがあるのかということを大変興味があります。本当はじっくりお話ししたいんですけど、第2章いきます。第2章、松永先生のご議論で、ここで関係学の先駆者として社会学者のティリーが取り上げられています。実は私、戦争する国家、戦う人々っていうティリーについての
つまらん論文を書いたことがあります。ただそれとは違う、私の見ていなかった観点で、そこから先生独自に通じ的関係性の錯綜するポイントに危機が生じるという、まあ、理論的なモデルが独自に打ち立てられております。しかもそれがですね、テヘラン国会襲撃事件、クルド系イスラム運動といった要素と関係錯綜してるんですが、そのケースに適用されて非常にスリリングに拝読しました。で、確認させていただきたいのは、その危機の錯綜するポイントというのは結局事件として現れなくてはいけないのかということです。さっきのアナール派ともつながるんですけれども、まあ、例えばピアソンのポリティクス・イン・タイムが指摘したように、社会科学は短期的な事件にもっぱら目を注いできましたけれども、原因が長期だけども結果がドーンと現れるプレート地震や、それから逆に原因が短期だけど結果がじわじわ長期になる隕石絶滅型や、原因も結果もずっと長期にわたる地球温暖化型など、いろんな、これ比喩ですね、いろんな原子危機があるんですが、例えばその襲撃事件といった事件にやっぱり現れるというふうにお考えでしょうか。これが質問です。3章、清水先生、これは、ポストポジティブリズムを仏教から、組み立てられた大変非常に刺激的な論文でした。ただ例で挙げられているその戦時中のデンマーク国民がユダヤ人を救出した、みんなで救出した話ってなるんですが、私実は北欧の政治史がそもそもの専門で、第二次大戦下のデンマークやノルウェーについてもう、まあ、これもつまらない論文を書いております。で、北欧屋から見るとですね、デンマークやノルウェーはやっぱりルター派国教会の宗教性がダイレクトな説明力を持っていると思います。で、デンマーク、ノルウェー、あるいはナチズムのあったドイツでルター派が果たした役割はそれぞれ違いますけれども、それは宗教が1対1の結果を出すわけではないということであります。で、というふうに北欧屋から見えてしまうんですけれども、ただ清水先生、もちろん西欧中心主義を乗り越える普遍的な視座として仏教的国際関係論を打ち出されていると思います。だから北欧が何宗派なのかは直接関係ないとおっしゃると思いますけれども、ただ宗教の世界観を分析の視座とされることに伴う方法論的な前提、気をつけるべきことについて少し伺えたらと思います。4、石戸先生、これはですね、統合、地域統合は進歩だという統合史観に対して破局を見据えた同学的なメタ理論である、とこ大変魅力的です。囚人のジレンマをもっと同学的にしたゲーム理論的なモデルで、限られた合理性や弱さのために対立と対立に陥ってしまうというプロセスが捉えられている。ここから EU よりも ASEAN の方が柔軟な統合であるという指摘がなされております。そういう指摘は、まあ、ASEAN や APEC の研究にもあるんですけれども、この点に関する質問はですね、それでも EU は他にはない制度化を遂げた面があるのではないか。ユーロという通貨、コロナ支援、難民分担の制度、それらはまだまだ不完全です。不完全ですけども、そういうその協力や制度化に向かっていくようなその理論的モデルもお作りいただけないでしょうか。今問題があります。ブレグジットやハンガリーやポーランドの民主主義の後退。あるんですけれども、それらの説明の時に、文明や文化の多様性の臨界点だと、堪忍袋の尾が切れるんだと言ってしまうと、その国民文化間の衝突という文化論的な説明になってしまいそうな気がするんですけれども、そう言ってしまうと、そう読んでしまうと乱暴でしょうか。第5章、水野先生、ビッグデータを活用した社会科学と情報科学の融合という大変野心的な構想です。しかもグローバルサプライチェーンがスモールワールドになってる、つながってるっていうことだけではなくて、コミュニティごとに分接し、ブリッジとなる企業を抑えればブラックなコミュニティの切り離しが可能になるという、非常に接続と切断の両面を持つ、刺激的な構想でした。説得力があって何も言うことないんですけれども、このような構想が実効性を持つためには、国際的なガバナンス、モニタリング、できるだけオープンな情報が必要になると思います。そのためには、国際組織や各国政府、専門家の協力の制度化が
やっぱり前提条件となると思うんですけれども、そのインフラの点はいかがお考えでしょうか。これは4章へのコメントとも関わります。時間が限られていますが、もう急いでやります。第6章、久保先生、山本先生、これも開拓的な方法を提案されたもので大変刺激を与えられました。地域によっては難しそうなですね、言語、ディスクールの数量化、比較可能化を地域研究と計量手法と比較政治学のディシプリンを身につけた一流の研究者がされるとできるということを立証された、研究史的な意味があると思います。これに対する質問はですね、リベラル、新パレスチナ、新サウジのロンドン中心の高級市、3市の相違と共通性を比べられているですね。なぜその3市を比較することが妥当なのかですね。例えば日本を研究するときに同じような手法は取らないわけです。ですから、ど素人の質問ですけれども、欧州のアラブ人コミュニティというものがある、それがパンアラブの公共圏と言えるというその構造、そもそもの構造を素人向けに位置づけてくだ、説明してくださると面白く理解できると思いました。第7章、宗派主義の隙間。こちらも方法に関わるものですけど、グローバルの逆に非常に密な距離感で語られていて、間違いじゃないけどというですね、宗派とか、学説では捉えきれない違和感を言葉にしてくれた、内派的な力があると思いました。ではなぜケースで捉えられている、ブルドゥー理論を身につけたモロッコ人学者が結局ポロッと、ブルドゥーっぽくではなく、値段が高かったら買うんだと言ってしまったのか、あるいは、マフムード家のお母さん、あるいはお友達のサードさんは、それぞれ何のその内的な理屈というかこだわりでそういう振る舞いをされたのでしょうか。こういうその機微はもしかしたら日本にもあるような気がします。で、判決、二つの希望という映画は見ましたけれども、あれはまあ分かりやすいストーリーでしたけれども、そういうその個々人と出会わなければ分からない機微を集めていくことのグローバル関係学における意味を教えていただければなというふうに思いました。本当は一晩中お話ししたいような素晴らしい本でしたけれども、時間の約束を超えてしまいましたので、以上でコメントとさせていただきます。ありがとうございます。小川先生、本当に詳細に読み込んでいただいて、本当にみんなそれぞれすごく参考になりました。冒頭におっしゃった文章をお褒めいただいてありがとうございます。私は昔からマークシートではものすごく点が低いのに、論述問題になると点が良くて、でもおかげさまでそれで大学入試に受かったっていう、そういう人間なので、まあ、言い換えれば知識がちゃんと勉強しないのに小手先の文章でごまかしてきたっていう、まさにそういうようなところをご指摘いただいたなっていうふうに思って伺っておりました。それではお二方とも非常に深いご質問、コメントをいただきましたので、ちょっと報告者少し考えつつですね、ご質問、フロアの方からも質問などがおありかと思います。ぜひ、Q&A のところにですね、ご記入いただきまして、これからちょっと5分ほど、休憩を取りたいと思います。